何だよ、もっと思いっきりだから、もう思いっきり握っちゃっていいって。これぐらいでいいと思う。そうじゃない、斜めに入れてないの、こうまっすぐ入れないと。まっすぐ入れないとダメよ。もうとりあえずそっちはもう一回ちょっと入れりゃいいじゃん。で、まっすぐ入れないとダメだよ。こっちにないと、こっち。もういいじゃん、いい感じじゃん。取れた。いいじゃん、いいじゃん。もういいじゃん。できた。でもいい感じ。いい感じじゃん。ね。それらしくなってきたじゃない。ね。完成形。かわいい。途中経過。まあうまくいってる。やっちゃった？ないんだよね。口がもうない。鼻もなんか怪しいな。まあでも目入れればいいんじゃない？そうだな。